はい。はいはい。邪魔します。何もしてないでしょ。うん、待ってただけ。ごめんね、急に。本当だよ。ヤシオ何してたの？寝てたよ。あ、夜勤か。そう、次ね、ミー。あ、ヒロコだ。今日さ、ヒロコとご飯食べ行く約束してたんだけど、なんか急に具合悪くなっちゃったんだって。ヒロコちゃん、彼氏できたの？できないって。あの子理想高いからさ。ふん、暇になっちゃった。何すんの？どっか行く？どこ行く？てか今来たばっかだし。なんか部屋綺麗になった？あの、昨日掃除したからね。え、掃除したの？うん、珍しい。えらいね。って言ってたよね。そうだっけ？そうだっけじゃなくて言ってたよ。え、そうだっけ？だからそうだっけじゃなくて言ってたよ。子供の頃食べ過ぎてお腹壊して食べれなくなったって。嘘だ。言ってないし。克服したんだよ、大人になったからさ。大人になったら昔食べられなかったものが食べられるようになるってことあるじゃん。あ、ある、あるあるある、そういうのある。ほら、あるんだよ。浮気してんでしょ。は？何言ってんの？いや、してないって。掃除もしてるし。それは暇だったから。そうだよね、暇だったら掃除ぐらいするよね。お前浮気してんだろ。してません。本当に？本当だよ、するわけないじゃん。ならよかったけど。びっくりしたよ、急に来てそんな怒んだからさ。ごめんね。てかさ、そんな疑うのってお前が浮気してんじゃねえの？は？だっておかしくない？いきなり来んのなんて初めてじゃん。だからそれはひろこが急に来れなくなったからだって言ってんじゃん。嘘くせえな。何それ、信じらんない。だってなんかさ、おしゃれしてない？いつも俺といるときもっとダサい格好してんじゃん。だからそれはひろこがおしゃれなところでランチするからおしゃれな格好してきてって言ったんじゃん。だからそういうのが嘘くさいんだって。なんでそんなこと言われなきゃいけないの？私だってさ、好きでこんな格好してるんじゃないし。てか最近よしお冷たいし。冷たくねえし、むしろあったけえし。あったけえの？私には分かんないよ。もう別れよ。え？いやだってこんなことで喧嘩したくないしさ。
よしおは私にもう興味ないでしょ。あるある。やだよ、別れたくないよ。俺誠のこと好きだよ。じゃあ本当のこと言って。浮気したでしょ。すいません。でも本当出来心で一回だけだから。しかこいつ。でもじゃなくて、なんて言えばいいの。もう絶対しません。タバコ吸ってたの。吸ってねえし、てか吸ったことねえし。なんかお前といるとイライラすんだよ。浮気もされるし。ごめんって。誰なの。いや、聞きたくない。どっち。ごめん、マジでごめん。触んないで。何が。相手金髪。ああ、それで、それは言ってもいいの。日本の方です。ヤンキーなの。ああ、金髪だからヤンキーとかじゃなくて、バンドをやってて。いや、聞きたくない。ごめん。もう絶対やめてね。うん、ごめん。私、ヨシオのことすごい好きなんだよ。俺もすげえ好きだよ。ごめんね。謝ってばっかじゃん。だってごめん。なってるよ。どうせひろこだよ。出てあげれば。あ、ちょっとお腹痛いし。ヨーグルト食べてないの。ごめんなさい。もしもし、今友達といる。そうそう、ひろこ前に会ったでしょ。うん、そのひろこ。どうしたの。え、今から。どうしようかな。うん、分かった、いいよ、行く。分かった、じゃあ待ってて。うん、はーい、じゃあね。え、帰んの。うん、今からお茶してくる。ひろこちゃん。うん、平気なの。うん、なんか大丈夫だって。そうなんだ。うん、じゃあまたね。うん、また。
邪魔します。はい、すんげー散らかってるよ。本当だ本当だって。女子だったらさ、そうでもないよとか言ったりしないの？いや、だって散らかってんじゃん。まあね、普通？いや、吸ったことないし、吸いたくないし。へえ、偉いね。飲む？コーヒーは苦いから飲めないって言ってんじゃん。それは、飲めないんじゃなくて、飲まないだけでしょ？今飲んだら超甘いし、美味しいかもしんないよ。そんなことあるわけないでしょ。コーヒーは甘くても飲めないの。いやいや、俺の絶妙な砂糖とミルクの配合が神がかってるかもしんないよ。バカじゃないの。大人だから飲める。マジか。美味しいかも。だろ、だから言ったじゃん。いやいや、でもこのコーヒーがたまたま美味しいだけかも。じゃあ誠といるときは俺がそのコーヒー作ってあげるよ。え、何それ。え、え、え。付き合ってくださいませんか。どうしようかな。いいじゃん、付き合おうよ。じゃあ、うん、よしおの嫌いな食べ物何？ヨーグルト？え、美味しいのに。じゃあ、うん、私がよしおといるときは、私がヨーグルト食べさせてあげるね。それは無理だわ。え？マジで無理。いや、いや違う。だからそういうんじゃなくて、私の絶妙な砂糖の配合で神がかったヨーグルト作ってあげるよ。ないわ。絶対食えないわ。あーね、バカなの。なんで？だって私だってさ、コーヒー飲んだんだよ。それとこれとは別じゃん。一緒だよ。だってさ、うん、小さい時に、うん、食べ過ぎて、うん、漏らしちゃってさ。嘘でしょ。本当。でも、もう大人だし食べられるよきっと。大丈夫だって。なんで笑ってんの。大丈夫。いや無理でしょ。大丈夫だよ。なんで笑ってんの。